お腹が気になって腹筋やっている方、どうしても首や腰が痛い。わかりました。紹介します。今回はタオルを使うことで、より簡単に腹筋に効かせられてお腹をへこませることができてきます。たったの10秒、一緒に頑張っていきましょう。今回の動画を最後まで見てもらうことで、タオルを使ってどのように簡単に腹筋に効かせるのか、どうしても首や腰が痛い、その痛みなくどうやってお腹に効かせるのかというのが分かってきます。ぜひ最後まで一緒に行っていきましょう。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、このタオルを使って首や腰を痛めにくく簡単にお腹に効かす方法というのを紹介していきます。以前、帰らして腹筋を行うとお腹に効きやすいという動画をアップしました。とても好評でした。ですが、人によってはこれも行えない、首や腰が痛い、起き上がれない、そういった方がコメントいただきましたので、今回はタオルを使うことによって同じようにできながら簡単に腹筋に効かすことができます。今回は初級、中級、上級と3種目紹介していきます。最後にお腹と腹筋についてお話をしますので、最後まで聞いてエクササイズも頑張ってもらえたらと思います。それではやり方を紹介します。タオルがない方は今のうちすぐ取ってきてください。以前紹介したカエル足の腹筋なんですけども、クランチの場合、足を閉じると腰に隙間ができる。足をつけたままで膝を開くと骨盤が外旋して腰がつけやすく、クランチをしても腰よりもお腹に効きやすいっていう動画をアップしました。これで体が起こせれない場合、タオルを使うとね、すごい効くんです。今回たったの10秒ずつ、初級から順番に行っていきます。まず初級編としては、このように足にタオルをかけます。この状態で膝を開きます。そうすると腰がつきます。タオルを両端手で持って、このまま足を向こうに押す感じでタオルを少し引っ張りながら体を起こして、これでキープ。今のでキープしながら10秒間息をふーっと吐き続けます。タオルを持つ力が軽ければ軽いほどお腹に効きます。これを一緒に10秒やっていきましょう。 3、2、1、GO! 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK! 今のはまだ初級なのでお腹に効かない人も多いと思います。次は首が痛いって方はですね、タオルを首にかけてください。足は同じです。足つけて膝開いて、タオルは脇締めてしまうと引っ張りすぎて首が痛くなるので、タオルを横に引っ張っとく感じで少しだけね、頭の補助をしてください。これで頭を少し起こして息吐きながら10秒キープです。いきます。 3、2、1、GO! 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK! 最後に上級編を紹介していきます。上級はタオルなしです。たった10秒でお腹が痛くなること間違いなしです。紹介します。足は同じです。足の裏合わせてキープ。膝をしっかり開く。上体を起こして、手は後ろに1、2、3といった感じで10回ほど手を後ろに投げる感じで負荷を与えます。これを息吐き続けながら10秒、耐えてください。とにかく腰を丸めて、お腹をとにかくへこまして、息を長く吐く、やっていきましょう。それではいきます。 3、2、1、GO! 1、2、3、
4、5、6、7、8、9、10。 OK! お疲れ様でした。今の3種目、自分のレベルに合ったものをやってください。もちろんタオルを使わなくてできる場合はもちろん使わない方がお腹に効きます。そして息しっかり吐けばね、お腹へこます力がついてきますから、お腹気になる人にはおすすめです。で、お腹と腹筋に関してなんですけども、腹筋をしてもお腹は痩せない、お腹変わらないって方多いんですけども、実は行うことによってお腹はへこみます。安心してください。ただお腹の脂肪は取れません。ですがお腹はへこみます。それはなぜか、筋肉の少ない赤ちゃん、幼児体型と言われます。お腹が出てお尻がプリッと出てる姿勢です。ミルクを飲めばお腹が出てしまう、それは筋肉がないからなんです。そこから子供になるにつれて運動をしだす、ハイハイをする、歩き出す、そうすることによってお腹の筋肉がついて、お腹がだんだんへこんでくるんです。体というのは全て筋肉で現状が保たれてます。寝るだけ、立つだけ、座るだけ、全て筋肉使ってます。そこで腹筋がなければどうなるのか、今現在お腹の力を抜いてお腹を出してみてください。今よりお腹が出ると思います。では次にお腹を今よりへこませてください。へこませることによって今よりお腹がへこんだと思います。実は起きている時っていうのはその中間の状態でお腹が保たれています。お腹を出す行為をしてお腹が出る、へこませる行為をしてお腹がへこむ、その間で今起き生活しています。ではお腹が出した状態でさらにお腹出せって言われてもお腹が出ない方、それは力がないので、お腹をへこませることが力をつければ可能になります。要するに腹筋や腹横筋を鍛えることによって、出す行為、へこませる行為の間にいることがへこませている行為に近づけれるということになります。ですので腹筋や腹横筋を鍛える意味っていうのは確実にあるんです。仮にお腹が気になってダイエットをしました、食事制限をしました、運動してません、そういった方が体脂肪が減ってもお腹の出具合変わりません。もちろんお腹の脂肪は減ってると思います。ですがお腹を抑える力がつかずに、もしくは運動せずに食事制限したことによって筋肉が減る、お腹を抑える力、内臓を支える力、そういったものが衰えてしまって、下手すると脂肪が減っても今よりお腹が出ている可能性が高いです。では筋トレをして食事管理をしてダイエットをしました、その場合筋トレをしたことによってお腹の力っていうのは何かしら使われている場合が多いです。スクワットや腕立て伏せ、何かしらお腹にも力が入ってます。ですので始める前より始めた後の方がお腹が引き締まることが多いですけども、それは腹筋腹横筋が身についてきているからです。腹筋や腹横筋をしてもお腹はへこまないって方、そんなことはないんです。へこむんです。騙されたと思って続けてみてください。今よりもお腹をへこまそうと思ってお腹がへこませれる方、へこませる筋肉があるからへこませてるんです。へこませる筋肉をもっとつければ自然体でもっとへこむことができるんです。頑張っていきましょう。勉強になった方、腹筋頑張った方、よかったらグッドボタン、コメントよろしくお願いいたします。各種 SNS も行ってます。説明欄にリンクを貼ってます。よかったらリンクのフォローもしておいてください。今回もご視聴ありがとうございました。